はですね、小田和正さんの曲を言ってみたいと思います。
記憶を得てるというのが多分よくできると思うんですね。まあ僕はまあ音楽活動をそれこそそうですね、ギターを持って初めて弾いたのが弾いたことある人はあかって思うかもしれませんが、小学校の5年生とか6年生ぐらいからですね、弾いたのでそれでまあちょこちょこ弾いてました。まあ、でもその当時はね、どちらかというと、音楽よりもスポーツの方が、まあ、やっぱ力入ってましたので、まあ音楽はそこそこで、まあ高校時代、まあ、その後まあ時代もですね、結構その頃には思い切り音楽をやってました。で、就職をしましたね。そこから来た20年間ブランドですね。で、その20年の後に、まあとある方と巡り合ってですね、で、また再開しました。でそれからまあ十数年、まあ年がバレますけどね、そういう、まあ、経緯があって、で、まあいろいろとこちらでもライブ活動とか、あと何かのイベントとかですね、させていただいております。まあどこかでですね、また見かけたら、タカというところですね。まあタカというのはね、全国どこ行ってもおりますんで、どちらのタカさんですかって言われますね。まあタカマツっていうね、タカマツのタカではないんですけど、僕は名前がタカフミって言いました。で、それもタカです。はい、それではですね、次の曲は、これもちょっと CM で最近、流れてます曲ですね。実はこれ僕の息子がですね、僕のこれやったらどうって言われて、ってこう見たら知らんなって、でも聞いたことあるなって。でもこうそれはかなり、まあ、平成の歌ではあるんですけど、平成10年の曲でですね、スピッツの帰るっていうですね、最近は面白い午後の紅茶でしたっけ、それでやっていると思いますが、じゃあこの曲をですね、ちょっとスケットと一緒にやってみたいと思います。ここに下にちょっと機械があります。これいつも僕のラインに来た人は知ってると思うんですが、ちっちゃいおっちゃんのを使ってですね、この中にはちっちゃいおっちゃんが入ってるというふうに言ってます。で皆さんほーって言ったんですけど、今日はこの中にちっちゃいお姉ちゃんも入ってますので、それでやってみたいと思います。Oh,
人前で歌うの今日初めてやったんですけど、なんか嫌な汗が出てきましたね。ありがとうございます。そしたら、本当にね、時間が早いんですけども、最後の曲、僕はもうオリジナル曲も何曲かやっておりますので、ちょっと最後に、オリジナル曲を歌ってみたいと思います。平成に作った曲なんですけど、昭和の香りがいっぱいの曲で、面影っていう、京都が題材の、曲になっております。ちょっと季節外れではあるんですけども、祇園祭とかそういうのも最後に出てきますので